今日発表された道内のレギュラーガソリンの平均価格は 166.4 円で、先週から 0.1 円下がりました。また灯油の配達価格は1リットル当たり 121.5 円で、先週から 0.1 円上がりましたが、ともにほぼ横ばいです。石油情報センターによりますと、世界的な景気後退で石油需要の減少が見込まれ、来週はガソリン・灯油ともに小幅な値下がりが予想されています。